やってたら今すぐやめて。洗濯 NG5 選。濡れたタオルは洗濯槽に入れたり丸めて放置しない。雑菌や洗濯槽のカビの原因になるから洗うまで乾かしておく。洗濯物は入れすぎない。故障の原因になる。7割までがおすすめ。洗剤を入れすぎない。洗剤が溶けきれずに残ってしまう。洗剤の量は表示通りに入れよう。洗剤を直接衣類にかけない。最悪色落ちする可能性も。洗剤が全体に行き渡りにくくなるから洗濯機の説明書通りに入れよう。衣類より大きい洗濯ネットをそのまま洗うと擦れと服が傷むから縛ってサイズを調整してね。洗濯が終わったらなるべく早く干すことで生乾き臭を防げるよ。忘れないように保存してね。